じゃあ直していきたいと思いますそしたらこのネジを外すから、座って、このネジ外すから、このネジに合うのを探してみて。はい、工具の中に何番があるから。わかんないです。それちょっとちっちゃかった。もうちょっと大きいの。これ書いてあるから、数字がこう書いてあるから、数字大きいの探して。大きいやつ？ちっちゃいね、まだね。ないか。これ大きいですね。これでサイズ変えられるから。こうやって？変な工具しかないから。どうやって変えるの？そこで変えられる。つまみで回して。回してみて。小さくしてみるのちょっと。これじゃ大きすぎる。ぴったり合うようにね。もうちょっとしっかり合わせないと、締めないとなめっちゃうから、ネジを外れなくなっちゃうよ。それじゃもうちょっとしっかり締め、ちょっと離して。これなめっちゃうから、上でなめっちゃったらもうダメなのよ、これ。わかる？はい。だからもうちょっとしっかりさ、これどっちに回すのか。反時計回り、時計と反対側に回すと緩むから。はい、これやってみて。ネジは六角あるからさ、もうちょっと上からやった方がいいんじゃない？はい、それで回してみ。時計と反対側に回してみ。はい、時計と反対側回してみ。お、きつい。体が力がない。いや、無理。そしたらここからやるからいけないんだよ。こっちからやってみ。あとこっちから。はい。力がないみたい。いや、じゃあ乗ってみよう。足で乗っていいよ、こう。足で乗りなよ。怪我するよ、それ。足に乗った方がいいよ。回った？回った。回った。はい、じゃあもう一回やってみ。そう。これは。何回もやって。そうすると大外れるから。何回もやって。しっかり入れて、先っぽだけじゃなくて。はい。もっと？しっかり奥まで入れなきゃ。なんで入らない？なめっちゃうから。動いてるからいいんじゃない？これネジがダメになっちゃうんだ、これが。これがダメになったら外れなくなっちゃうから。外れた？なんで手でできた？外れました。この鳥。鳥の足が邪魔した。サイズ合わせてしっかり。合ってますか？それしっかり締めなきゃなめっちゃうよ。ネジがダメになるよ、それ。なめてる。しっかり合わせなきゃ。合わせてる？全然ネジかじってなくてゆるでいいの。これがやりやすい。丸いやつも出てくるんじゃない？それは下だから、それも取っといてしっかり。もう少し。そしたらこのタイヤレバーで外していくから。はい、これ落ちると。どんどん落としていくの。これで古いチューブが取れた。でこのどっかに穴が開いてたからパンクしたんでしょう。ちょっと見てみよう。次は新しいチューブ入れていきます。しっかり上まで入れて、これを。はい、それで回して。できてるように見える？下押さえてる？しっかり押さえてて、しっかりこれで押さえてて、はい、これで上回してみ。どのくらい？いつまでも？いつまでもじゃない。どんどん入っちゃうから、ある程度入ったら止めなきゃいけないんだけど、あんまりやるとパッカージしちゃう。これ入れたままだと抜けちゃうから。終わり、完成です。これはなんでない？
それは前のチューブのやつ。これもそれいらない。どういう意味じゃん。できてる。できてます。やっぱりパンクしたら大変ですね。パンクして乗っちゃダメですね。そうだよ。ありがとうございました。さあまた。